ありがとうございます。受診動力計測による歯科治療中患者の心身の負担を計測する技術と、題しまして水戸が発表させていただきます。本内容はですね、ロボットを作ったり、AI を使用しているようなちょっと難しい研究ではなく、ものすごく簡単な内容となっておりますので、この場で発表するのはちょっと申し訳ないと思うんですけれども、よろしくお願いします。背景です。寝たきりの患者や歯科治療中の患者など、痛みを抱えているにもかかわらず、その状況を周りの人へ伝達するのが難しい状況というものが存在します。体への痛みというのは、身体的苦痛になりますけれども、この身体的苦痛が過度の場合、もしくは苦痛が継続される場合におきまして、身体的苦痛とともに精神的な負担となります。こちらは現在のそのこういう状況に対する対応といたしまして、お医者さんとか歯医者さんとか施術者が声をかけをしたりですね、痛い部分に麻酔灯をかけることによって身体的苦痛とか精神的負担を軽減するという対処法を行っております。しかしですね、この治療中などのコミュニケーションが円滑にできない場合、空気の読めないお医者さんとはですね、そのまま痛い状況であるにもかかわらず、ずっと施術を続けてしまってですね、なかなかその精神的負担を過度に与えてしまうという状況が考えられます。ということで、生体情報から身体的精神的負担計測ができればということで、このような計測ができれば患者の状態に合わせた治療であるとか、治療の継続中止の決定などができ、ゆくゆくはその、お医者さんの人気等にも関わってくるかなと思います。そのようなさまざまなメリットが考えられます。従来技術の問題点といたしまして、精神負荷負担の影響を客観的に計測する方法、現在行われている方法としては、皮膚電位反応や脳波とか心拍などについて行われております。ちょっと次のページ先に移らさせていただきます。こちらは従来技術の、計測手法と、部位、メリットデメリットを書いた表なんですけれども、例えば脳波の場合、計測部位は頭となります。センサーをですね、頭に取り付けて、アルファ波、ベータ波、ガンマ波、事象関連の多いで、さまざまな、手法を使って、いろんな覚醒度とか、リラックス度とかで、そういうものを測れると言われております。デメリットとしては、センサーにですね、バターのようなものを取り付けてですね、頭に貼り付けないといけないと、そういうところがデメリットとなると考えております。また、心拍変動、こちらにおきましては、心電図ですね、胸の方に電極を貼り付ける方法であるとか、最近では携帯電話とスマートウォッチですね、そういうものに連携させて、脈波を取って、その脈波から、脈波を解析することによって精神負荷や負担を、計測する方法というのが出てきております。こちらは動作中の、計測が可能で、ありまして、また時計とか手に指につけるタイプのものであれば、取り付けさえすれば測れるということなんですけれども、問題となっているのは精度ということになります。呼吸を等をすることによると、より心拍変動というのが変化してしまいますので、それについて今議論がされている状況です。あまり精度が良くないというふうに論文では最近言われ始めてきております。
また皮膚電位、こちらにつきましては手のひらに貼り付けて行います。いくつか手法がありますけれども、例えば嘘発見器のような、まあ、そういうものが結構高精度に計測が可能となっております。このようなこれも手のひらと腕の方に電極を貼り付ける必要があるということで、まあこの3つは接触型が基本なんですけれども、何か施術をしながらそういう接触型のものを使って計測しようとすると、意外にこの分かっていてもですね、ストレスになって患者さんというのは気分が悪くなってしまう方がいらっしゃったりします。で、一番下のこの皮膚温度、まあ、こちらは非接触でできる内容となっておりますけれども、例えば末梢部分、指先、手や足の指先、もしくは鼻の部分、こちらは末梢の部分となっており、例えば緊張しますとですね、鼻の温度が下がります。手や指の温度が下がります。僕も今鼻の温度が下がっております。はい。で、これどういうことかって言いますと、緊張するとですね、体の中にある自律神経というものが働いてですね、筋肉を硬直させます。筋肉や血管を硬直させます。で、体内の方から血流が流れておりますけれども、毛細血管がですね、その血管が収縮することによって、中に流れている血管の血流が減ってしまって、その血流の減少とともに表面温度が下がると。で、その下がる温度が激しいところが鼻の部分であるとか、口の部分であるとか、手足先と、そういうところが温度変化するということが分かっております。こちら の計測方法もですね、非接触で測ることはできるんですけれども、画像系ということでやっぱり動きに弱いということになります。これらのことから、まあ、行動の拘束性、これ自体がですね、計測ストレスになるということが考えられます。そこで我々はこの精神負荷や負担の影響を重心動揺計により客観的に評価できないかということを考えました。どういうことかといいますと、椅子やベッドに重心動揺計を設置してですね、まあ、寝たきりの患者、もしくは患者さんに対して座れば、もしくは横たわるだけで、そういう精神と負荷や負担が測れないかということを、できないかということで、試してみました。で、重心動揺を用いた先行研究を、引いてみると、大体、体の部位というものが、体位というものが、ほとんどの研究で立位の状態、立った状態でのみ、測られており、まあ、若干座った状況の、先行研究がある程度で、横たわっているというのはほとんど見つけられませんでした。本研究での課題としては、横たわった状態でも計測可能かどうか、まあ、こういうところを立証する必要があると。また、負荷刺激、先行研究においては、音がない無音の状態、もしくは併眼状態、もしくは映像を見せた時のその重心動揺を測った計測、また心理テストを行った、等々の先行研究がありましたが、本研究ではその本当に痛みを与えた時にこういうものがどういうふうに変化するかというところを測る必要があると。で、先行研究におきまして、評価指標が奇跡長、と外周面積、あと対面積、奇跡長などが用いて、研究が行われてきました。これらがこの、痛み刺激等によって、計測できるかというのが課題となっておりました。ということで、まあ、目的とする寝たきりの患者や歯科治療中の患者の応用には工夫が必要ではないかということで、まあ、まずは実験してみようということで実験してみました。受診動揺計を用いた行外状態における心身、
的負担の簡易測定の検討ということで、実際にまずは歯科治療中にそういう反応が取れることができるかということで実験していました。で、歯科を考えておりますので、まずはその歯科で用いられている歯科用ユニットというと、椅子にですね板を乗せて動揺計を受信動揺計を乗せて、それだけではちょっと痛いので、その上にクッションを受けた状態で実験を行ってみました。で、使用した受信動揺計です。こちらの Wii というゲーム機器のコントローラーになります。こちらは値段が約9000円でもう、そろそろ発売が終了してしまって、なんか新品は手に入らなくなってきてますけれども、値段は約9000円でした。で、生体機器としての床反力計というものは、数十万から、百数十万円数程度の値段がつきますけれども、それら の床反力計と大体相関が 0.99 程度あると。ですがサンプリング周波数が100Hz ということで1秒間に100点ぐらいしか取れない、生体情報機器としてはだいたい 1kHz くらい取れた方がベストと言われていますけれども、こちらは 100Hz 程度のものしか取れない、でもこの中で取れるかどうかということで実験して確かめてみました。こちらが実際の歯科用チェアユニットです。実際の歯医者さんに行って実験させていただきました。で、実験は2つ行いました。上が精神的負担のみと書かれております。ここにエクスペリメント1と2ってあるんですけれども、1は本当は何もしない状態っていうのでやってるんですけど、今回ちょっとデータに入ってないんで、これは消してください、すいません。で、どういう実験を行ったかというと、さっき の歯科用ユニットに、横たわってもらって、1分間安静にしてもらって、1分目から2分目に置いて口の上で音刺激を鳴らします。歯科治療されている方々が多分ほとんどだと思いますけれども、結構嫌な音ですよね、こういう音。でこういう音を聞いた時にどういう反応するか、なのでこの実験1におきましては、痛み刺激は特に与えておりません。でこの時の1分前の外周面積と軌跡長を測っております。で実験2番、実験2番においては、このタスク中を、歯垢除去の、施術を行っていただいております。でこちらは痛い人は痛いんですけど、痛くない人は痛くないということで、きちっと歯を手入れしている人はあんまり痛くないんですけど、しばらくその、歯垢除去されてない人がやると結構 痛みを伴った刺激となっていると。で評価指標は5秒間の外周面積と軌跡長で、痛みを感じた時に痛みがどれぐらいだったか分かるように、ボタンをクリックしてもらうようにしております。でこちらで実験を行っております。でこちらが解析方法です。で、総軌跡長なんですけれども、サンプリング周波数が 100Hz なので、1秒間あたりどれぐらい動いたかということを全部の長さを単に足したものになっています。これが総軌跡長です。で、もう一つは外周面積です。失礼しました。軌跡長のところはスムージング処理を行っております。5秒間のデータをスムージングしてデータに、を用いております。で、軌跡長、失礼しました、外周面積の方は、1分ごと、先ほどタスクの部分が1分だったので、全体 の外周面積を、計算しております。計算の仕方としては120分割して、3度ごとに分けてですね、その最頂点を結んだ、ところ、結んだその内側にある面積、これを評価指標としております。こちらが実験結果の1です。これは音のみを聞かせた場合の実験結果になっております。
早期脊長の方は、背部背中の部分の重心動揺系の反応が少し出ましたけれども、お尻の部分は特に出ておりません。で、すいません、はい、お尻の部分は出ておりませんけれども、背中の部分は出ているということになっております。で、こちら右側のグラフにおきましては外周面積の結果となっております。で、こちらも1分から2分の間にピークが立っておりますけれども、3分4分目のところはあんまり出ておりません。なので、まあ、最初 の刺激の方は、まあ、緊張して音が鳴ってちょっと動いて、この結果が現れたのかな。で、外周面積の方は結構大きく出てますけれども、やっぱり3分4分目は慣れちゃったのかな、まあ、そういう結果になっております。ちょっとまあこれはちょっと微妙な結果だと思いますけれども、まあ、このことから何が分かるかっていいますと、まあ、奇跡腸よりも外周面積の方が大きく出るよっていうことが分かっております。さらに、臀部お尻の部分よりも背部の方がよくそういう状況、精神的な感情の変化っていうのを捉えられている可能性があるよということがこちらで分かっております。で、同じ実験を被験者 B と C に与えております。被験者 B におきましても同じような結果になっております。ただ被験者 C におきましては、刺激を刺激を与えたところは逆に低くなってですね、与えてないところが大きく出てしまいました。これ何が影響したんだろうと思って、グラフにまとめて、後でビデオで撮っておりましたので確認すると、まあ、2分目から3分目におきまして咳き込んでいるという状況があってですね、咳の影響でこうやって大きく出ちゃってるということが分かりました。まあ、この辺は今後の研究で外乱によるアーチファクトの除去とか低減の必要性がありますけれども、データを見ますと、まあ点と点の咳の場合急に動きますので、こういうところを基準にして除去していければなと思っております。で、次に歯垢除去 の実験結果となります。こちらは背部の、先ほどの実験1では臀部よりも、背部の方が変化が大きかったので、こちらで背部の方を、出しております。で、実験、前と比べて基本的に歯垢除去をやってる間っていうのは平均的に 高いデータになっているということが分かると思います。こちら歯垢除去、まあ、D の位置っていうのは歯垢除去をやって痛がっている人が、まあ、3回やったんですけれども、クリック数が0の時、この実験前を 100% とした時に、クリック数がこの中で0回だった時においての背部の、面積、痛くない時でも、100% 以上、まあ、大体痛い人は 140% ぐらいと、まあ、200% ぐらいの人も出てますけれども、これぐらい背部の重心動揺が大きくなっているという結果が出ております。被験者 E におきましてはあんまり痛がってない、で、まあ、その人でも 100% よりは大きな値を取っているということが分かっています。またクリック数のところ、1回以上痛いと思って被験者がそのボタンを押したところで比較しますと、実験前に比べて 200% 以上痛いというのが出ていると。あまり痛がってない人におきましても大体 10% ぐらいの増加率となっているということが分かります。このことから精神的負担のみでも計測可能じゃないかと、また痛みを伴っている時でも反応しているよということが分かりました。でもこのグラフをよく見ていただけると分かると思うんですけれども、クリックをしているところと背面が面積が変わっているところというのは若干違うんですね。で、こういうところっていうのは、大体クリックがたくさん押された後に B
ピクって大きく出ております。これどういうことかっていうと、痛いと思って施術を受けてる時っていうのは固まってるんですね。固まって痛くなくなったら少しハッて息を吐いてちょっと動いてるっていうのがこれから出てるんじゃないかと、ということで先行研究においてはその総脊椎腸で行ってたんですけど、これ実は縦方向、体の縦方向のみの重心動揺で分かるんじゃないかということでこれを測ってみたところ、こちらの方もクリックするとともに上がって、クリックがなくなると少し下がっていくというような状況が生まれてきております。この一番最後とも実験終わった後にホッとしている状態ですね。で、これも縦方向で見ますと下がった後に、同じ一定の、重心動揺が測られていると。でも実験前よりも少し高いところを維持していると、こういうところを見ていけば患者のその精神的な負担や負荷っていうのが分かるんじゃないかということが分かりました。ということで、体の重心位置は、身体的負担によるものも含めて、精神の負担を表しているのと考えられます。頭方向へ動くことで、負担が上昇し、要するに体が緊張して硬くなっている状況ですので、頭の上の方に重心が移動すると。で、足元の方へ行くと、体の力の受けた状態になると重心が足の方向に行きますので、そういうところを見れば負担が増減が分かるんじゃないかということが示されております。ということで、仰外の状態、横たわった状態で、背部、お尻ではなく、お尻も若干は出ておりますけれども、背部の方がちょっと反応が大きかったので、その部分の重心動揺を計測すれば、精神的な負担が計測可能であるということが示されております。はい、ということで、新技術の特徴としては、ベッドや椅子に座りさえすれば測れるということで、直接的なセンサーの調布が不要であるということと、その患者がそのあんまり気にしないで計測をしてくれるということができるということが新技術の特徴となります。はい、想定される用途としていたしましては、歯科治療に、今回の実験は歯科治療に適用してやってみたんですけれども、患者の心身の状態を把握可能だと考えております。また意思疎通等の難しい、患者の心身状態も可能であると考えられます。あと睡眠中の心身の特徴っていうのも適用可能だと考えておりますので、今後ちょっと実験を重ねていきたいと考えております。はい、実用化に向けた課題といたしましては、現在先ほども申した通り歯科用チェアユニットを用いての実験でのみを行っておりますので、今後はちょっと意思疎通の難しい患者とか、そういうところの実験が必要であるかなと考えております。それから椅子とかベッドに仕込むのみで、計測できるので、そういうところに活かせればいいなと考えております。はい、そういうことで、はい、ここからの発表は以上です。ありがとうございました。